閑静な住宅街で取材陣が走り始めます。警察官僚が乗った車を走って追いかけます。走って車を追いかけるということはまず不可能です。通常であればマンションなどの出入り口に張り込みをするのに、考えられる理由の一つは訴訟リスクの回避です。なぜ明らかに嘘だとわかる映像を撮ったのかが分かりません。この門の前には明らかに中村とは異なる名字が記されています。ドキュメンタリーとは本来何のためのものなのでしょうか。この動画は実際の取材、知り得る限りの事実に基づいて作られています。2017年9月29日金曜日、目黒区のマンション。朝6時。時間がないため朝食はとりません。シャツにカーディガン。足元はローファーという軽装で出かけます。伊藤詩織氏は4ヶ月前に自らに起こった性被害を顔を出して公表したことにより、一躍有名になったフリーのジャーナリストです。とはいえ、ジャーナリストとしての実績はほとんどない状態でした。同時刻、伊藤氏は同僚と合流します。彼女たちには、伊藤氏の事件をドキュメンタリー作品にするという構想があり、同僚の彼女には、伊藤氏の日常を記録するカメラマンとしても役割も課せられています。ただ、本職のカメラマンではないため、撮影の技術は高くありません。7時過ぎ、目的地近辺に到着します。住所としては練馬区桜台になります。伊藤氏の住んでいるマンションからはタクシーで30分程度しかかからず、電車でも40分ほどの距離です。桜台は高級住宅地というわけではなく、一般的な住宅地です。駅から5分の距離にあるマンションの家賃は 3LDK で14万円程度と、都内としてはごく普通の水準にあります。7時半頃、週刊誌、週刊新潮のスタッフと合流。用意されたバンに乗り込みます。はい、ございます。よろしくお願いします。数週間後、これから行う取材の模様を着て発表する予定です。車の中で取材のリハーサルをします。あなたが逮捕を取り下げた純子岡の事件について、あの時なぜ捜査の中止を命じたんですか？彼女は2015年にレイプ被害に遭ったと主張しています。ですが、それは捜査の結果、2016年7月に刑事事件としては不起訴となっています。この時に捜査が何者かの手によって歪められたのではないか、と10ヶ月後の2017年5月に、伊藤氏は会見で公表し、検察審査会へ申し立てをすることになるのです。普段何時頃出てこられるんですか？この前見たのは7時45分。45分。7時45分。もしもし、出た？スタッフともども車を飛び出します。最初の角を左に曲がると、比較的大きな通りに出ます。走って車に追いすがります。すみません。取材は失敗に終わります。朝ごはん食べてこなかったから急に走ったら食べとけばよかったと思って。最後すごいナイスダッシュでしたね。あそこまでしたら止まるかと思ってちょっと緩んだら前に行こうかと思ったらもう運動靴履いてくればよかった。ドキュメンタリーとはありのままの現実を映し出すものなのでしょうか。それとも誰かの都合に合わせて作られた物語なのでしょうか。この突撃取材の場面が使われた映画「ブラックボックス・ダイアリーズ」は勇気ある女性ジャーナリストが自らの性被害を公表し、権力に立ち向かうドキュメンタリーとして世界中、特に欧米で称賛されました。しかしこの突撃取材の映像は真実だったのでしょうか。
映像が語る真実の中に作られた演出があったとしたら、私たちは何を信じればいいのでしょう。この突撃取材には、ある疑惑が浮かび上がります。この突撃取材のシーンは、伊藤詩織が権力と対峙する瞬間として映画の中で強調されています。彼女は自らの声で真実を問いただし、正義を求めるのです。会議の後、警視庁刑事部長の中村至の顔写真が映し出されます。彼は、伊藤氏が言うところの歪んだ捜査をした責任者で、この疑惑の真相を取材によって解き明かそうとしているのです。まず観客が思う最初の疑問は、走っている車を追いかけられるのだろうか、ということです。100メートルを10秒で走る短距離選手でも、平均時速は36キロです。走って車を追いかけるということは、まず不可能です。他にも疑問は数多くあります。この場所は本当に中村氏の自宅なのでしょうか。この門の前には、明らかに中村とは異なる名字が記されています。ここは高級住宅地というわけではなく、マンションの家賃についてもごく標準的なものです。高級官僚が住むような住宅も、この界隈には存在しません。不自然な点は、まだあります。バンを降りた場所は、邸宅から直線距離でおよそ250メートル離れています。しかし、スタッフはなぜか大回りし、400メートル近く移動した後、この邸宅へと向かっているのです。通常であれば、マンションなどの出入り口に張り込みをするのに、意図的にこの家に向かうための演出があったのでしょうか。バンを降りた場所の近辺には、店などがあるわけではなくて、一般の住宅しかないんです。出勤や登校の時間に大人が6名で走り回っていたら、とても目立って、撮影どころではありません。ですから、スタッフは人通りの多い道路に出て撮影をする必要があったのです。さらに、映像の中で映し出された送迎車は、週刊新潮が2017年5月に掲載した写真の送迎車とは車種が異なっています。週刊誌の車はトヨタクラウン、S200、もしくはレス210系。警視庁を含む多くの官公庁で正式な送迎車として採用されています。映像に登場する車は日産スカイライン V36 型。こちらは送迎車というよりは、捜査車両としての運用が多い車です。次のポイントを満たす場所も桜台には存在しません。つまり、この突撃取材は、伊藤氏が中村氏の自宅に押しかけた決定的瞬間として描かれていますが、実際には違う、という疑惑が浮かび上がるのです。全く別の場所で撮影され、別人が乗った車を追いかけるという演出です。撮影した時期にも疑惑が浮かびます。まず車を飛び出していった時間です。映画の中ではいかにも帝国通りの7時45分に、中村氏が出勤を始めたという印象になっていますが、車内の時計を確認すると7時58分となっています。中村氏が遅れているのであれば、かえって緊迫感が増すシーンですが、誰もこのことには触れてはいません。そして、重要なのは撮影日です。撮影日は、ドライブレコーダーの時計をご覧いただければわかるのですが、9月29日です。しかし、実はそれより6日前の9月23日に、検察審査会での結果が、伊藤氏には伝えられています。結果が出ているにもかかわらず、捜査が不当だったのではないか、と取材に行くことはあまり意味があることとは思えません。伊藤氏が突撃取材を試みたとされる、中村至氏の自宅です。以前からここは、中村氏の家ではなく、この近辺の地主の家である、という話は耳にしていましたが、やはり現場に行くのが一番です。盗撮の名前が中村でないことは、すでに述べた通りです。確認すべきは、2017年当時、中村氏に家を貸していた、という可能性です。お伺いしたいのですが、2017年頃、このお宅をどなたかに貸していたことはありますか？いいえ、貸したことはありません。
そうですか。では、もう一つだけ。この近辺で、2017年頃に週刊誌の取材が行われていたことをご存知でしょうか？いえ、そのような話は聞いたことがありません。周囲を見回しても、中村の名字のある家は見当たりませんでした。さらに、住宅地図で確認しても、中村氏の名前はこのエリアには存在しません。この場所が突撃取材のロケ地として選ばれたのには、何か理由があるのでしょうか？この突撃取材が行われる前、週刊新潮のスタッフはすでに中村至氏の本当の自宅を特定し、出勤時の姿を撮影していました。しかしこの撮影ではなぜか別の場所が使われています。伊藤氏と取材陣は、なぜ本物の自宅ではなく、別の場所で撮影を行ったのでしょうか？考えられる理由の一つは、訴訟リスクの回避です。実際の警察幹部の自宅を撮影し、公にすることは、プライバシー侵害や名誉毀損の問題に発展する可能性があります。しかし、突撃取材という映像は、非常にインパクトのあるものです。権力に立ち向かう女性ジャーナリストという構図を強調するために、どうしても必要だったのです。では、伊藤氏はこの演出を知っていたのでしょうか？彼女の言動を見る限り、本気で中村氏が乗っていると信じていたのか、というのは断言できません。信じていたようにも見えますし、そうでないようにも見えます。ただ、車が走り去った後、彼女が立ち止まった場所には明らかに違う名字の論札がありましたし、インターホンの前まで歩いていったようにも見えます。彼女はその場で疑問を抱かなかったのでしょうか？ジャーナリストであれば、目に見えるもの、耳に聞こえるものに敏感に反応するものだと思います。正門前まで行ったのに、比較的大きな論札を確認しなかったのは、ジャーナリストとしての適性がないのか、そこが中村氏の自宅ではないことを知りつつ撮影に参加していたかのどちらかでしょう。この映像が伝える真実とは、一体何だったのでしょうか？伊藤詩織氏による突撃取材は、偽りの自宅を用意して作られました。では、何の目的で作られたのでしょうか？このシーンは、もともとは映画のために作られたわけではありません。新潮社と本の出版社との関係が少々複雑ですが、当時の政権与党を倒すために使えるものは使うというのが新潮側のスタンスだったようです。ともかく、権力に立ち向かうジャーナリストという印象を与えるために、突撃取材の映像は欠かせないものとなりました。この宣伝映像に必要だったのは中村至への取材ではなく、権力者に立ち向かう姿、そして捜査関係者が彼女に背を向けて逃げ出すという絵だったのです。逃げ出すという演出のために、ある効果音も追加されています。すみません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 。彼女たちにとって重要だったのは、取材の成功ではなく、取材の映像でした。そうであるからこそ、取材が失敗しているにもかかわらず、和やかな雰囲気で、ロケ地を後にしているのです。朝ごはん食べてこなかったから急に走ったら食べとけばよかった。ブラックボックスダイアリーズは、映画の内容や手法に対する評価は分かれるものの、世界各国や日本の中で、その存在自体が議論を呼んだ作品です。しかし、
日本国内での議論の多くは李東氏が制約を破って使用した監視カメラ映像と、承諾なしに映画に使用された人の人権侵害取材権の秘匿という問題に終始し、肝心のドキュメンタリーの本質について深く考えられることはほとんどありませんでした。ドキュメンタリーとは本来何のためのものなのでしょうか。ありのままの事実を記録し、観客に判断を委ねるためのものなのでしょうか。それとも演出や脚色を加えることを許し、あるメッセージを伝えるためのものなのでしょうか。過去にも演出が問題視されたドキュメンタリー作品は数多くありました。ですが、それでも事実に基づく映像であることが、ドキュメンタリーとしての信頼性を支える最低限の条件だったはずです。しかしこの作品における突撃取材のシーンでは、本当に中村至氏の自宅だったのかという疑問が依然として残ります。実際の取材ではなく、取材をしている映像を作ることが目的になっていたとしたら、大変な問題なんです。真実を追求することと、観客に強い印象を与える演出を施すこと。この2つのバランスは、ドキュメンタリーにとって極めて重要な課題です。演出が事実をねじ曲げたとき、その作品はドキュメンタリーと呼べるのでしょうか。ブラックボックスダイアリーズは真実を求める作品だったのでしょうか。それとも新たな物語を作るための作品だったのでしょうか。ドキュメンタリーにはどこまで演出を許されるのでしょうか。そして嘘を含んだドキュメンタリーを人は本当に見たいと思うのでしょうか。この問いに対する答えは、見る者一人一人に委ねられていると思います。私のお気に入りのシーンは、しおりと同僚たちが警察署長にインタビューしようとしているシーンです。彼女は被害者のイメージを作り上げたくないと強調していましたが、私は闘志あふれるプロフェッショナルで賢いジャーナリスト、そして本物の素敵な女性を見たと言いたいのです。まさにこれがこのシーンを好きな理由です。